皆さん、こんにちは。ひろきです。ご機嫌いかがでしょうか。私は今日は地震もあって三度寝してしまい、会長でございます。はい、ということで、今日の名言ですが、なんと、現代の人です。まだ、こんな言い方言っちゃいけないけど、まだお亡くなりになられていないご存命の方からの名言でございます。浦沢直樹さん、もう超、超レジェンドと言っていいような漫画家さんですね。はい、私もモンスターがとても大好きでございます。まあ、他の作品も好きですけどね。けど、モンスターが一番好きでございます。はい、今回の名言はですね、モンスターではなくマスター・キートン、これも名作ですけどね、マスター・キートンに出てくるセリフでございます。さあ期待しましょう。どんな言葉なのか、今日の名言参ります。人間はどんなところでも学ぶことができる。知りたいという心さえあれば。いい言葉、いい言葉だね。いい言葉ですね。はい、探知心さえあればどんなところでも学ぶことができるね。言い訳作っちゃダメダメということですね。いろんなところで学びがあるよと。もう素晴らしいじゃないですか。さすが浦沢さん。もう僕は嬉しい。浦沢さんがこんなセリフをマスター・キートンで喋らせてくれて、誰が喋ったのか知りませんけど、けどあの主人公のあのね、キートンだと思うんですけど、はい、まあいや、はい、今日はこんなところでございます。では最後にもう一回読み直して終わりといたしましょう。人間はどんなところでも学ぶことができる。知りたいという心さえあれば。それではまた次回の配信でお会いいたしましょう。さようなら。